だ声は届きますか？死にたいって言った君に、そうだねって言ってそばにいてあげればよかった。辛かったね、苦しかったね。何もかもうまくいかなくて全部嫌になっちゃうよね。ただ生きてるだけなんかじゃない。我慢して我慢して辛くて苦しくてもがいてうまくいかなくても自分の命を手放さずにこらえて今を生きていてくれたんだね。すごいね、偉いね、よく一人で頑張ったね。ねえ、君が生きていてくれて嬉しいよ。涙が出るくらいバカみたいに生まれてきてくれてありがとう。この言葉はまだ君には届きますか？